この、ね、友としてね、しかも近いだもんね。てか、なんかですもんね。今、ですから、正直に必ず6時半の本業に行きようですから。え、6時半ですか？車、あ、仕事に着く前に。朝の6時半ってこと？はい、そうです。ああ、朝の6時半ね。本業、午前の本業。え、まんじゅう、ほら、お寺さんとは必ず時間決まって本業してるからさ、朝とか。どっかに書いてあるでしょ、きっとどっかのさんだって、張り紙に朝の5分の時間とか夕の5分の時間とか書いてあると思う。何行かれて、そう、同じなんで、だからそのあの広いところで、うん、いいですね、あの広いところで、ね、で、ご住職もすごくね、気さくな方でね。そうなんです、うん、で、あの5行終わった後、御所を検査する、うん、検査を検査、御所検査してから、まあ、おはようございますって言われてから立って、いやこれはね、やっぱり仏様のご意志ですよ。なぜか妙想寺メンバーもそのところに立て続けに2人現れたっていうことはね、うん、なので今後ね、あの連絡のとか交換し合ってさ、あ、そうですね、うん、で、まあその自己紹介的な、はい、金城会で11年をしていました。で、あの特に浅井先生に対してとか検証会っていうものに対して疑問を感じたことはなかったんですよ、うん、で なくて、で今年あの検証会って共学試験っていうのが毎年1月にやってるんですけど、うん、その共学試験の3級を私は受験するって、その教科書が立正安国論だったから、その立正安国論の中に書かれてる文字、あの内容が難しくて、1月にこうずっと調べてたんですよ。12月からずっとスマホで、うん、用語を、うん、ずっと用語をこうずっと調べていて、でそしたらそれに関連するものがこうアップされてくるんですよ、あなたへのおすすめの、うん、ああ、あるある、そうだよね。でそれで、あの最初に豊田さんを知ったのが、まあ、今年の1月なんですけど、うん、なんかこう普通の、なんだ、普通の服じゃなくて浴衣みたいな、あ、サムエね、サムエ、うんうんうん、夏はね、サムエをちょっと着るんですよ、着られてますよね、着られてます。それで、なんかあの生徒さんに、うん、あの生徒さんというかその、うん、まあ、メンバー人たちに、お経の読み方はこれはちっちゃい図を飛ばさなきゃいけない、うん、あの会議を、うんうん、いい2つちゃんと言う、言いなさいとかね。でそれを見て、なんだこの人、勝手に偉そうに、本当に僧侶みたいな、僧侶みたいな格好しやがって、なんか山寺みたいな思って、勝手だって、そういう変な修行僧みたいな、そう、古田さんも、ほら、サムエ来てやつだから、ああ、はい、でも言われてることがなんかすごく迫力があって、足を持ってきました、うん、やっぱりそれはおかしいって言われてた。ずっとかいうのをちゃんと知らないならダメだって言われてたので、うん、見るでしょ、見るある、あ、ちゃんと取り入れなきゃって思って、うん、で、取り入れたんですよ、今日、本業の時にちゃんとこう、そしたらやっぱりちゃんと読めてないところもあって、海岸で参詣した時もみんなで一応本業っていうのがあるんですけど、うん、みんなやっぱかわいいし、かいいってね、かいいかいいなのに、かいいってかいいのじゃないけどさ、失礼しました、つい調子に乗っちゃうとね、あの大事な時に。で、それで、まあ、それで豊田さん、あ、こんなこういう人いるんだな程度だったんですよ。検証会では、あのネットを見ちゃいけないよって、そういう強いあれはないの、指導性は。あるんですよ。あるよな。だから、あんたはだから違反じゃん、ネット見ちゃえみたいな。いや、でも違反っていうほどの、だからそれまで、その学会が学会の名を伏せて、うん、あのなんだろう、第三者的な形で、うん、であの検証会を批判してるから、うんうん、そういうのは見ちゃいけないみたいな、うん、じゃあネットそのものを全部見ちゃいけないっていうわけじゃないですか。そうなんだ、だからそうそうそう、やっぱり緩いかもよ、こっち。やっぱり都会っていうか、あの首都圏の方の検証会はもっときついと思う。見ちゃダメです。絶対ダメ、絶対ダメだよね。ネット自体が禁止ってこと、うん、もうネット自体こうチャカチャカやることはもうダメっていう。
でもほら、あの、タイの試験を受けるのに、試験を受けるのに、なんか探してたことが、用語を探す。でその時に、でもそれはでもそれすらほら検証会的に厳しく言えば、当然そこをさ Google で探そうとしても、そのグルワにいろんな情報が出てきちゃうじゃん。だから基本はそれもダメなはずなんだよね。調べたかったら辞書かなんかで調べなさいとか、幹部に聞きなさいとかっていう。あ、そうですよ。まあ基本はそうだったんだよね。でもメモが取れた。いいことだからいいことをした。それを忠実に守っちゃったら今はなかった、ね、そうなんですよ。だから、そう豊田さんにお会いすることもこうやってなかったなって思ったら、でまあそれで本当にそのそういう寒い切られた豊田さんは、私の中で特にまあそういう人もいるっていう、でもまあ教学試験に向けてから勉強しなきゃいけないから、調べてて、また出てこられた。うん。って書いてる。から出てくる。湧いてきちゃう。フォローしてる。検証会の。検証会の幹部の人たち、一連勝者トルガさんと2対2の公開討論。ああ、はいはいですか。長野のやつだ。初っ端初めてやった。検証会と初めてやったやつ。そうなんです。で、それで、この人って思って。でなんか様子が違ったんですよ、その時の服装とか。ですね、あれは初期だから、なんか、そうそう、全然違う。ラフやったのかな。ラフだし、髪がもう金の髪でね、バンダラじゃない。そうそうそう、あれって思ったんですけど、でもこの人でもあの人じゃないかなって思いながら、まあ、でも一番最初に見たのが分かんない、1月もうちょっと覚えてない。今年の。今年なんですよ。一月帰ってきて。何、娘ちゃんも一緒に見てたの？ああ、ちょっと見せたりとか。おお。そうですよね。私一人の判断がちょっと怖かったんで。子供に判断を委ねたのかよ。すごい、じゃあ賢い子なんだ。頼りに頼りな子なんだよ。上のことしたの子。この子だ、この人大丈夫そうみたいな。信用できそうかしら。お母さん、この人うさんくさいわ。子供の直感とやっぱりね。そうなんですよ。西日本新聞ってあるんですね、こっちの地方新聞で。そこに池田大作が載ってて。西日本新聞によく広告で。あ、広告ね、下の方ね。はいはい。で、あ、浅井先生だって言うんですよ。おうん、とんでもないのよって何言ってんの、裏返っちゃうの、何言ってんの。だけど子供の感性では同じ分類に、それが言ったから、すげえ鋭いよ。だからかなとか思うんですけど、それが2回も3回も言うから、なんでって言う。鋭い。だからなんかそういうのも思い出して、で確認したんだ、このちゃんどうかなって。なんかそんなに悪くない、悪気じゃない感じだったんですよね。合格私からしたら、私からしたらもうとんでもない。一番最初にその討論を見た時には、なんかむしろ私はそのやっぱり検証会の人が、語彙もわからない、言われてることも答えられない、でも浅井先生を信じるって言っている方がけなげに見えて、で、あ、こういう、あ、すごいなって感じの人は何もわからないのに、僕は先生を信じていきますって言えるんだって思って、あ、塗らなくちゃって思ったんですけど、で、むしろ豊田さんの方がなんかわかんない、私本当にその時はわからなくて、なんかもう文書とかいっぱい出されて、わかんないなって思って、なんか豊田さんのイメージの方が悪かったでしょうね。あの偉そげだったしね。S っぽい感じでね、オラーって感じだったし。で、あの時豊田君ってね、割といい子でしたよ。同じ検証会の中でも、あのまあ画像でも分かると思うけど、あのなんつうかな、擦れてないっていうかね。あの人自身は俺本当に同じ、今までいろんな検証会出会ったけど、あのまあいい子だなって思って今でも。Something.
田君って名前まで載ったじゃんか。あのおじさんとその人でしょ。はい、そうです。でやったやつだよね。はい、そうそう、うん、だからそのまあ、うん、そういう印象だったんですから、うん、もうやめた。うん、最初でもその時これ以上見るのやめようって、やめようって、うん、豊田さんはその層も大事っていうのがあって、それがなんかすごく私の中で引っかかったんですよね。ちょっともしかしたら大変なことしてるのかもって思って、でもなんかこうちょっと引きずられそうって思って、やばいやばいやばいって思ったからもういなかったんですよ、うん、でもやっぱりその鬱陶しく出てくるわけですよね。どこに出てきちゃう。やっとこうバーって英雄出るんですよね。うん、おすすめの。そうそう、関連動画とか。そうだから豊田さんが何個も出る。仏教系のことをどうしても検索しようするとどっかにいるよね。うわーとかって。